襲うことも。今日は森さえ水に沈むカカドゥ国立公園です。それが歓喜になる。乾いた大気で出会ったのは高さ5メートルものアリ塚。熾烈な生存競争が繰り広げられていました。さらに謎のレントゲン画法とは。ザ世界遺産